この動画では家族葬に参列する時の服装のマナーは避けた方がいい持ち物についてご紹介します。家族葬の服装マナーについて知りたい人、男女別服装に関する注意点について知りたい人におすすめの動画です。家族葬の案内状が届いたが、どんな服装で参列すればいいの？喪主ではない遺族や参列者は一般的に準喪服を着用します。準喪服とは、喪服には正喪服、準喪服、略葬服の3種類があります。家族葬の参列時に着用する準喪服は、男性の場合無地で光沢のないブラックスーツ、女性の場合無地で光沢のないブラックフォーマルを選ぶのが一般的です。男女別服装に関する注意点、カバンは男女ともに無地で黒の布製のものを選びましょう。男性のネクタイは黒の無地を、女性のスカート丈は膝が隠れるものを選びましょう。葬儀で失敗しないコツは事前の情報収集から。葬儀に関する疑問はいい葬儀にお問い合わせください。